皆様こんにちは、エンバカデル藤井です。ウェブセミナーの時間がやってまいりました。よろしくお願いします。本日はデータ分析が必要その時どうする、開発者のための BI ツール活用入門と題しましてお送りしてまいります。よろしくお願いします。今日はですね、ご覧のような布陣で行ってまいります。お送りしますのは私エンバカデル藤井と、イエローフィンの林と、エンバカデルの山下がお送りします。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。意外とこの社内にいるこのエクセルのエキスパートの人がですね、データをまあ加工するまあコアの人材になっている。でその人がやらないとまあ先進まなかったりとか、あるいはその人が非常にまあ大変な負担になってたりとかっていうこともあるので、まあ、これって大丈夫なのかなっていうところが実は見えてきております。アプリケーションの中でじゃあ、そうしたまあ分析機能を加える、データの可視化機能を加えるなんていうこともよくあるわけですけども、デルファイ、C++ ピーダーのケースです。大体、まあ、T チャートのような、ね、チャート機能、コンポーネントを使ってこれを実装するということがよくあります。確かにこれはデータ視覚的に見えるようになって非常に便利ではあるんですけども、一般的に、まあ、データ分析っていろいろな方面から見たいですとか、あるいはこうビジネスの変化によって今までないような、視点からデータを分析したいなという、まあ、そういうニーズも当然ありますので、コストをかけてユーザーニーズに対応するのがどれぐらい、まあ、コストパフォーマンスが出るのかという、まあ、難しい部分もあるので、まあ、重要なものは、こうした、まあ、アプリケーション組み込みのデータ分析機能を使うけれども、もうちょっと、独自のことをやりたければあとは Excel でよろしくみたいな、まあ、そういうようなことというのは結構多くなっています。で、一つやはり重要なのはデータを例えばリアルに監視して、それによってまあ何か動きをアクションを起こしたいとかっていう時に、なかなかやはりこうしたまあデータ分析で、時間がかかるとうまくいかないということがあります。じゃあそれはどうしたらいいのかというところで出てくるのが BI ツールの活用という考え方ですね。これ、まあ、イエローフィンのこのログイン画面なんですけれども、通常 の製品版のところでお見せしたいと思うんですけれども、例えばちょっと別の出し物に移りますが、ここでこのフィルターが共通でかけられる形になっていれば、ここでフィルターを適用すると、まあ、全て このレポートにフィルターをかけたりですね、もしくはクリックするとですね、なんかこう別のレポートに遷移をさせるという、これドリルスルーという機能なんですけれども、まあ、こういったようなまあ、インタラクティブと、まあ、対話的な操作をやっていただくことが形になります。で、まあ、開発者の方はですね、じゃあ一体これどういうふうに作っているのかというのが、まあ、気になると思います。データソースはですね、外部にあるものに接続しに行きます。これ例えばですね、クリックしますとデータソース、そうですね、例えば Amazon の RDS にある、Microsoft の SQL サーバーとかですね、まあ、他の何でしょう、ポスグレとか、まあ、そういったものにつなぎに行ったりするんですけども、これ情報を入れていただくと、まあ、接続するとつながるという形になっております。で、接続した後はですね、じゃあそのデータの中身どうやって見るのかということなんですけれども、まあ、イエローフィンの中にビューという機能がありまして、これはですね、すべてのコンテンツの大元になるものなんですけれども、まあレポートに使いたいコンテンツに使いたいテーブルというのをここに持ってくるんですね。でそうするとここにカラムのこの一覧というのが出てきまして、まあ、実際にデータを見たいのはこんな形で見れるんですけども、このカラムを使いますということをしていただいてですね、であとはこれ今マスターのテーブルなんですけども、これをファクトのテーブルと何かジョインをさせるとかですね、まあ、そういう設定をしていっていただくと、ここで SQL でね、イエローフィンが自動で発行してくれまして、まあ、接続した先ほど、まあ、例えば Amazon RDS にあるようなデータからこういう形式でデータを取ってきますよみたいなことを設定していただくことができます。でですね、これちょっと閉じまして、そうするとですね、イエローフィンでこのレポートが作れるようになるんですけれども、例えば今ですね、いじっていたデータと同じものを見るんですが、まあ、お客様のですね、例えば年齢層があって、そうですね、お客様の数、まあ、単純な集計だとかの形ですよね。でそこにまあ性別とかですね、それからお客さんがどれぐらいお金を払ってくれたかとか、の情報でこうなんか、まあ、こんな感じで黒集計したりとかですね、まあ、逆にこちらにしたりとか、まあ、簡単にこうやってですね、まあ、表組みをやっていっていただくことができまして、でここからまあグラフを何か作
色付近大体50ぐらいのですね、グラフを用意しておりまして、一旦こうデータを放り込んでいただくとですね、一応、推奨されるようなグラフが出てきたりとかするんですが、でもう一つはこうやってグラフをご自分たちにですね選んでいただいて、ちょっと本当にもう簡単なものなんですが、これ1個のレポートをポッと押してですね、これで作成します。そうするとですね、データが変わればですね、常にこう最新の情報をここで持ってくるような形になりますし、エクスポートしたりとかですね、することができたりとか、あとはアラートを何らか上げたりとかですね、することができます。当然これ、このコンテンツをダッシュボードに使うということができるようになっています。それではデルファイとの連携の方法なんですけれども、考えられる一番シンプルなのが TWeb ブラウザーコンポーネントによる埋め込みですね。で、コードの方法としてはデルファイのコントロールから実際にイエローフィーンの各オブジェクトに対してアクションをする、制御をするっていう、またその逆ですね。なのでリストの中にイエローフィーンのレポートの一覧を出してみたり、またはユーザーの、追加を行ってみたり、削除してみたり、パスワード変更してみたりというようなことができるかと思います。で、どれかレポートをこう選択してやると、こっち側の右側にこのレポートの HTML レンダリングがされているのが分かるかと思います。で、これそれぞれテキストでも表示できますし、例えば XLS とかだったらダウンロードですね、 Excel のファイルとしてダウンロードすることができます。日本の企業って、とりあえず できるものでやってみようというところでお試しになられますし、コストをそんなかけなくても技術で解決できることを技術で解決しようというのは当然それは正しいことだと思うんですけれども、逆にですね、規模が大きくなったりとか、今もう、BA ツールというかその分析の世界というのをやれることがものすごく増えているので、そこはもう専門のツールをですね使ってしまって、コアな事業の方に、開発の方に集中していただくっていう方がですね、いいんじゃないかなというふうには思っておりますので、そこのお手伝いをですね、我々が、エンバカデロさんと一緒にやらせていただければなというふうに思っております。そうですね。